管理なんていうのはやっぱり99% できないもんだと。そうだね。まあもう、まあ、100% できないですよ。絶対はないん で、うん、でどんな人でも仮にもうものすごい訓練をいっぱい受けてる人でもやっぱふとした瞬間とかは絶対重厚管理が自分では意識してるか意識してないか別ですけど、やっぱこう人の足を切っちゃったりとかですね。 ありますよね。自分では向けてないつもりだったんだけどなんとなくそっちに向いてしまったとか、向いちゃってたって、ね、っていうのは絶対あるんで、もう自分はできないものだと思ってここは管理していただきたいんですね。の方が多分安心ですね。できる人なんていないですから。 100% の人はいないんで。そうですね。疲れてればやっぱり向いちゃったとか。そうね。不意の時になっちゃう、ね、だいたい暴発だってね、引くつもりはなかった、弾は入ってると思わなかった、この辺が多いんで、殺すつもりはなかったみたいなね、討論のせい、殺すつもりはなかった、いやちょっと違うんですよね。あんた殺意なかったのかね本当に、みたいなね。でも本当に今浦和さんが言った通りにですね、不意っていうことはあるんですよ。できるできない関係なく、一からまた学ぶっていうのはまたいいことかなと。そうですね。いや今ねこのだいぶ30代になったから言えるけど、20代はできるしってなるんだよ。いやあもう思ってたかもしれないですけど、なんていう事件だって。デメちゃんのエアガン&ミリタリーレビュー、デメ流、毎週公開中。絶対見てくれよ。